実はすごいのに全然評価されてない選手って誰が思い浮かびますか？セルジ・ロベルトですね。かわいそうなぐらい。普通にいい試合も先輩にされてたりしますから、もうおもろくなってくるよね。ただ、すごいのに評価されてない選手。あ、ピケ。うん、ピケもそうだ。なんか世代交代勝手にさせられてそうです。ああ、アランね。確かに。ああ、ペドロもそうだな。ブスケツはされてん。マティップはどうなんだ、最近は。もう、このチャンネルではあれだけどね。普通にリバプールでも重要な時は出てるからね。やっぱ監督に評価されてない感じかな。え、ピケなんて年俸、ピケが削ったから選手4、5人登録できるようになったでしょ、今季。あれ、ガセ？代表だと旗手ですね。ああ、メンフィスもそうだね。うん。で、こうなってくると、チャビやばいなって話になってきますけど。意外とすごくないですね。まあ僕はモラタだと思ってますけど、モラタってちょっとわかんないよね。意外とすごくない。あれ言われてるほどすごくねえよな、あの選手っていうやつでしょ。言われてるほどすごくない選手。でもアーノルドとかもバレてきたもんね。フェラントーレスとかも最近バレてきてるもんね。ああ、カンセロね。うん。アーノルド守備できないのバレてますけど、攻撃下手なのはバレてない気がします。下手っていうかあれだよね。周りに迷惑をかける感性を持ってるって感じだよね。キック精度以外が、改善の余地あり、みたいな。キック精度以外に伸びしろを感じる。今後に期待って感じですね。意外にすごい、意外にすごくない。ああ、意外にすごい選手、ロイス。ロイス超いい選手ですよね。いつもドルトムント見て、ああ、やっぱいい選手だな、みたいなね。ロイス結構いいとこつけたんじゃないでしょうか。意外にすごくないわ。ごめん、最近すごかったら申し訳ないけど、ヒメネス、アトリチコの。いやー、気になるとこいっぱいあんなっていうね。ロイス、うまい、賢い。マジ賢い。あ、ビゼルもそうですね。しっかりすごくないわ、ロコンが。そうだね。ああ、いい選手、エゼね。ああ、あと意外にさ、あ、サンマキシミンとかね、トラオレと同じ枠にされてるけど、もう変わってきてますよね。ああ、ウパメカノはね、お茶メカノだからね。今日もおてんばウパメカノって感じですよね。あ、ブロゾビッチそうだね。この間の試合とかブロゾビッチだったらもっと楽だな、みたいなシーンいっぱいありましたもんね。そうそう、インテルのアンカーブロゾビッチは本当大事っすね。